のどかな風景が広がる白山市鳥越地区に来ています。いやもう空気がとっても美味しい。ここにいるだけでリフレッシュした気持ちになります。さあ今日紹介するお店がこちらです。初八重門です。焼肉とんちゃんと書かれている通り、この地区で20年以上愛されていた焼肉店でしたが、今年5月にリニューアルオープンし、そばカフェとなりました。どんなお店なんでしょうか、行ってみましょう。お邪魔します。こんにちは。こんにちは。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。入ってすぐにはカウンター席がありますね。そして中行ってみましょう。中は座敷席。お、まず入ってすぐ目につくのがいろりです。立派ですね。そして見上げてみると大きな梁があって、なんだかおばあちゃんの家に帰ってきたようなホッとする空間が広がっています。さあではお話を伺います。オーナーの東野理香さんと料理長の東野俊正さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お二人ご兄弟でお店をされているということで、この初八重門はどんなお店なんでしょうか。はい、この初八重門は地元が大好きなので、私は素材にこだわったお店にしたいと思い、鳥越そばをメインにしたそばカフェにしました。そばカフェ、はい、白山といえばお水とっても美味しいですよね。はい、手打ちそばの仕込み水や、またコーヒー、またハイボールなど飲み物にもすべて白山水を使っています。今日はぜひたくさん召し上がってください。ありがとうございます。ではおすすめをご用意よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ初八重門というお店の名前、皆さん気になると思いますけれども、なんだろう、こちらなんです。東野家のご実家の屋号が初八重門ということでお店の名前になっているんです。屋号は江戸時代に家やお店を呼び分けするためにつけられた名字ではない通称のことです。県内では白山市の一部地域で呼ばれているところもありますね。さあ初八重門のメニュー、どんなものがあるのか。お待たせしました。はい、すごい、はい、これは、はい、これはまずはこれ、地元の鳥越さんのそばと白山の水を使った手打ち田舎そばです。こちらのぶっかけそばは大根おろし、ネギ、なめこなど地元の食材を使っています。はい、もうお出汁の香りがとってもよくって美味しそう。そしてもうお蕎麦が見えないぐらい具材がたっぷりですね。じゃぶっかけ蕎麦なので、はい、この具材食材たちを混ぜ混ぜしながら、え、はい、お蕎麦が本当に見えないぐらい、はい、あ、本当だ、結構、はい、太麺、はい、え、すごい、え、これ1本かな、こうすごいですね。じゃちょっと1本だけでいただきますね。はい、いただきます。は、うん、どんなお味ですか。しっかりとした歯応えで、この噛んでいくうちにこのそばの風味がふわっと広がって、はい、すっごく美味しいです。これは十割そばですよね。皆さんそうおっしゃっていただけるんですけど、十割そばのような二八そばなんです。いや、本当にそばの風味しっかりと味わえてとっても美味しいです。で、この鳥越そば粉を使ったメニューは他にもあるんですよね。はい、こちらになります。はい、こちらはそばガレットです。ガレットですか。別添えのトリュフオイルをかけると、香りが広がります。これですね。はい、そうです。トリュフオイルをかけてちょっとかけるっていう操作も動作も嬉しいですよね。はい、そば粉に能登の塩とトリュフオイルで味付けしたトリュフ香るチーズガレットですよね。これ、はい、かけた瞬間にトリュフのいい香りがそう、本当ふわっと上がってきます。え、これもいただいていいんですか。はい、本当に美味しそう。じゃあちょっとこの卵も、はい、あ、これはたまらないやつだ。そうなんですよ。ちょっとガレットもこの生地下いただきますね。はい、卵とそば、あ、このパリパリの部分もいいです。すごい、こんなに綺麗に決めついてる。よしよしよし、ね、一緒にいけたかな。ああ、ちょっと、これハムですか。そうですね。たくさんって大変そうですね。ハムも一緒に、はい、チーズですね。いただきます。香りがいいでしょ。香りすごいです。とってもおしゃれで美味しいですね。はい。そばの香りもしっかり感じられます。はい、でこのお食事系のガレット以外にももちろんそばカフェなのでデザートもありますよね。はい。そばカフェなので。デザートとドリンクもあります。かわいい。これはこちらはクリームチーズとフローズンマンゴーとブルーベリーの蜂蜜ガレットです。蜂蜜ガレット、はい、フルーツもたくさんでとっても美味しそう。まずは写真撮っていただきたいですね。美味しそう。そして、はい、そして蜂蜜レモン 100% の、はい、お、
白山水ソーダでございます。今の季節に期待ですね。これはドリンクにもこのガレットにも蜂蜜使われているんですね、うん、はい、そうなんです。蜂蜜も地元白山市で採れたものです。季節によって蜜の種類が変わり、うん、今は土地蜜となっています。土地蜜、はい、土地蜜なんですね、はい、黄色みのある感じなんですね、うん、でこの中にも入っている、これ私、はい、いただいてもいいですか、はいはい、中をしっかりとかき混ぜてお召し上がりください、はい、下に土地蜜があるわけですね、うんうん、でこうなんです。あー、すごい、いいでしょう、色もいいですね、混ぜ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 して、うん、どんなのかな、ちょっと夏にぴったりそう、気になるな、あ、もう喉越したまらない、うん、でこの土地蜜、うん、華やかな香りがすごく広がってとっても美味しいですね、はい、でドリンクメニューは他にもあって、うん、この、はい、蜂蜜レモン 100% ソーダもテイクアウトができる、うん、はい、うん、そうなんです。やっぱりここまで来たらドライブがてらまた飲んで帰りたいって方も、ね、いらっしゃるかと思いますので、ぜひぜひ、いいですよね、はい、さあそしてそんな八重門さんから嬉しいお知らせがあります。はい、はい、こちら、7月31日まで会計時にふむふむ見たというお客様 10% オフになりますよ。ありがとうございます。お願いします。お願いします、はい、素敵なお店初八重門さん、うん、リカさんこれからどんなお店にしていきたいですか。はい、地元の美味しいもの、里山の恵みをゆったりと味わっていただけるお店にしたいです。今後は新しい楽しいイベントや新メニューも企画しているので、ぜひ楽しみにしていただければ嬉しいです。とっても元気なお二人が営まれている初八重門さん、はい、鳥越さんのそば粉を使った美味しいお蕎麦に、うん、そしておしゃれなガレットもあって、うん、ドリンクメニューも豊富ですもんね、はい、皆さんぜひお越しいただきたいと思います、はい、以上今日は、鳥越白山市鳥越からお伝えしましたが、うん、初八重門さんの詳しい情報は、はい、インスタグラムで、はい、インスタグラムで皆さんチェックしてみてください。はい、ということでお二人どうぞ、はいはい、皆さんお待ちしております。10% オフは今月中です。ぜひぜひよろしく待ってます。